貝川百合子さん当時15歳、爆心地から 0.8 キロの福屋7階にあった貯金局に学徒動員で勤めていました。貝川さん自身は体中にガラスの破片を浴びました。貝川さんは原爆のため4人の兄弟を亡くしました。8時から仕事が始まりましたんですけど、ちょっと遅く出まして、班をつきまして友達と挨拶してましたら被爆いたしました。その瞬間はどうなったんですか？瞬間はものすごい閃光ときな臭い匂いと、頭の先からつま先までを電気のようなものが貫きまして、反射的に天井を見上げましたけども、その次がございませんで、どのくらいの時間ですか、真っ暗な中で気がつきました時は、机かな何かそういう戸棚とかで押し倒されまして、倒されておりました。もう辺りは何も物音一ついたしませんで、しばらくそれでいつも建物が高いので目標になると言われておりましたんで、爆撃の時にはまさか全市が、後から考えますと全市が焼け野原とは思いませず、家族は無事だろうか、私はもうこのまま7階ですし飛び降りるわけにも参りませんし、死ぬのかなと、あれこれがもう一度に交錯しまして、それでも暗がりの中でなるべく落ち着くようにあれこれ考えておりましたら、向かい合ってた友達から秋山さんよと呼ばれて、彼女生きてたと思いまして、お互いに名前を呼び合いながら、そのうちにだんだん壊れたそういう中から日の光が少しずつ入ってきましたんで、友達が奥におりました友達の腕を掴んで出ようと思いまして掴みましたけど、彼女の手はもう血のりのぬるっとした不気味な感触が体に伝わりましたけど、そんなことは厭っておられない思って思い切り手を引っ張って割れ目から出まして、見上げましたら梁のとこに電気時計が止まって85分だったのが鮮明に残っております、昨日のように。はい、そうすると窓際に顔を向けていたわけですね。そうです、北側に向けておりました。今の真北に向かっておりましたから、はい。その時にガラスか何かは真ん中でしたからそういうことは思いませんでしたけど、とにかく天井の方から黒い埃とも何ともつかないものが降ってきましたけど、反射的に見上げても次の瞬間叩きつけられておりましたから、後で考えましたら、ですから友達の手を引っ張って立ち上がりました時には真南で窓枠だけ残って木っ端みじんでした、部屋の中は。はい、建物は壊れなかったんですね。建物は鉄筋でございましたから残りました。はい。室内はもう室内はもうそんなに目をやるゆとりもないですし、木っ端みじんでして、それでエレベーターのところに行ってエレベーターのところに参りましたら、扉が開いてまして綱が切れてそこになんか転落してたようで、もうそのまますぐに階段の方へ取っていきまして、そうですね、4階か5階ぐらいまで降りましたら、この写真の友達なんですけど放心状態で座っておりました。早く逃げよう言ってもとにかく動きませんし、うつろな顔しておりまして、で私もどこまで逃げたら安全かも分かりませんですから、そのまま降りてましたら、当時は電車道が狭かったので、向かいの旧福屋の方からもうグレンの炎がとぐろを巻くように燃えておりまして、すぐ身近に迫ってきておるような
感じで足がすくんで、いくら何でもこうして試してみたんですけども足が出ませんで、それでも思い切って目を閉じて飛び降りて1階までとにかく走っておりました。通用口でしたけど、そこはもう1メートルぐらいの間隔しか空いておりませず、そこへ大勢がもう殺到しまして。大体どのぐらいの方が殺到してました？相当の数おられたと思います。それでなんとかビルの外へ出ましたら、もう周囲は全然建物見えませず、それこそ廃墟になっておりました。そしてふと目をやりますと何ら通用も感じませんでしたんですけど、ここが裂けてザクロのように裂けまして、危ない、これでは命が危ないと思いまして、襟に首のところに巻いてたハンカチを三角にして巻きつけました。それで友達の手を見たらこちらがプロペラになっておりまして、そしてこれはいけない思ってふんどし1枚で裸で走って逃げておられた男の人を呼び止めまして、シーツを裂いていただいて、それで友達の手を握ってあげました。でその方は今も現在でおられます。でこの方はその時にはもう心残して私は逃げましたけど、被爆後の10月頃でしたか、訪ねてみえまして、お互いにその健在なのを喜びまして、また元気で会おうねって言いましたけど、それから4、5年の後に手紙だけは頻繁にやり取りしておりましたんですけども、ちょっと途絶えて心配しておりましたら、お姉さんから妹さん亡くなられまして、それで遺品の中にあなたのお手紙たくさんいただいてた言って知らせてくださいました。私が写真がいってないかなと思いまして訪ねました時に、この妹さんの池内和子さんとおっしゃるんですけども、仮埋葬なさってたのか掘り出されましたら、このお友達の骨は茶色になって粉々になって、もう本当何とも言えんかったようですし、それを私手紙を拝読しまして、本当に声を上げて泣きました。その時服装はどうなってました？外に出た後自分の姿を見た時に。もう血だらけですし、腕は裂けて血だらけですし、後から分かりましたけど、頭の方も大きな傷ができて裂けておりまして、6年経ってこんな大きなガラスが浮いて出ましたから、4ミリぐらいあるのが、はい。ですからもう全然痛いも痒いもなかったですから、だからもうとにかく血とかいろいろ汚れておりましたですね。下はモンペです、サージの紺の、はい。だからやっぱりこう裂けておりましたね。足はその時は下駄履いておりました。はい。何も物資がなくて、その下駄と言ってもなんか今から考えたら本当まともに履けるような品物じゃないですけど、もう逃げる時はもう裸足でしたし。もう履いてませんでした？履いてませんでした。はい。もう私たちはなるべく出家の方に安全運で逃げまして、それからそっちも火が回ってきたからって言ってられて、それはもう見てませんですが、がむしゃらに壊れた建物の上を土手の方に出まして、そして土手からまた川の中へ入ってましたから、それでそこで黒い雨に叩かれました。はい。それでちょっとのそう長くじゃなかったですけど、雨に叩かれまして、雨が上がった後は太陽がオレンジ色のなんか不気味な色をしまして、ギラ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 、なんか悪魔の笑いみたいな感じに思えてなりませんでした。土手から川の中におりました時は本当柿の鈴なりみたいに大勢が逃げておられましたんですよね。だから目の前ではもう本当息を引き取る寸前の方も顔から血のりを垂らしながらこうしてから手を差し伸べてあげることできませんね。はい。で私はもう怪我をしてますし泳げませんし、旧軍隊の2部隊いう方から5、6人の将兵が逃げておられまして、船が
川の中にありましたんで、泳いで取りに行かれまして、その腰をやられておられたんですか、その方を乗せられて、そしてその時はもう日本刀とかそんなもう天皇陛下からいただいたいうようなものですから、全部船入れて逃げ取られたんですね、対岸向かって。それで私が乗せてくださいって言ったら、小さい女の子1人ぐらい大丈夫だろうから言って乗せていただいて渡りました。そして今度は後兵隊、下の後兵隊へ向けて逃げていきました、その方たちだと。そしたらその後兵隊ももういっぱいその負傷者とかで、そこに衛生兵がおられて、ここをマーキュルしかありませんですけど、包帯巻いていただいたら頭の方も割れて血が出ておりましたんで、ここらの方も今傷跡残ってますけど、とにかく血だらけですから、包帯ぐるぐる巻いていただいて、ここも巻いていただきまして、後兵隊からへさかまで行きました。ご家族の皆さんはどうされました？はい、家族は後から分かりましたけど、やっぱり爆心地から至近距離の袋町の国民学校で、その途中ですか、1年生の妹と3年の弟は被爆したらしくて行方不明でございます。今に中1の弟はやっぱり学徒動員で建物疎開で雑魚場の方に行くことになっておりましたけど、その連日警戒空襲警報が発令されまして、特に5日の夜からも警戒空襲と続きまして、それで朝、私の方がそれでもちょっと早かったんですが、8時に出ます時に弟に声をかけましたら、今日頭が痛いしどうしようかと言ってましたけど、心を残して家を出ましたんですが、家におりましたのか、母と兄が7日の日に自宅の焼け跡に参りましたら、私がおりました福屋のビルよりももっと爆心地に近いんですけど、目と鼻のところで黒焦げの焼け跡があったそうです。そうして黄色のボタンが残ってたそうですから、それが弟ではないかと思いますけども、確たる証拠はございませんが、その時にはトタンを伏せまして、この触ってくれなと消し炭で燃え殻で母と兄が書きまして、そして4、5日経ちまして、焼けトタンの上で焼きまして、その辺に焼けて真っ赤になった鉄兜に入れて、弟らしき遺骨は持って帰りました。はい、そして20歳の兄と22の姉は爆心地のすぐそばの親戚のところで被爆いたしまして、長男長女の責任からか川を渡りまして、それぞれが川一緒におったんじゃございませんから、それで探しまして、姉は20日のうちにみかんの缶詰を一口食べたらいつ死んでもいいのにと叶いませず亡くなりまして、そして20歳の兄はその3日後にのたうって狂って亡くなりました。兄が亡くなりました時にはとにかく苦しいので窒息して死のうと思って栓してたらしいんです。それを母が見つけまして止めましたんですが、兄は申し訳なかった、あんまり苦しいから窒息して死のう思ったんだいってトイレに入ってたそうです。そしてお粥を食べたい言って、それこそ虫の湧いたようなんで、当時は食料も何もありませんし、私たちも端っこ残らずに親戚へちょっと居候しておりましたんで、虫のついたお米をお粥にして2杯ほど食べまして、美味しかった言ったんですけど、間もなく息を引き取りましたけども、息を引き取ったかいうように顔にむくみがきまして、みるみる風船みたいにパンパンに腫れまして、目から口から鼻からもう全てから出血をいたしまして、私は15でございましたけど、こんなに苦しいの我慢してたんだな思ったら、本当涙で声も出ませんでした。そうして結局5人は被爆で亡くなりました。それで母は去年の3月に被爆した5人の死を悼みながら40年間泣いてきましたけど、一人で亡くなっておりました。今開花さんが一番言い残したいことってどんなことですか？そうですね、やっぱり
月並みなことかもしれませんけど、世界が平和であってほしいと思いますね。何も戦争なんかしなくても、干ばつとかいろんな不幸なことで気の毒な方5万とおられるんですから、そういうことを、そしてこの世に命を携わっているのは人類だけではないんですから、多くの物言えんその動物とかいろいろありますんで、人間もその日々ああして命をいただいて生きさせてもらってるんですから、いろいろ思いをいたしてもらって、本当に平和ということを心から思います。はい。とにかく身内も幼なじみも学友も知人も数知れんほど命を落としております。敵も味方もないと思います。国家間でトラブルがあっても個々に顔が合えばみんな友達ですから、色が白くとも黒くとも黄色でも。だから私は子どもたちにも本当いいお友達をと思いまして、早くから海の向こうへも出したり、大変なことですが出して、そういうことをささやかなことでも私市政の片隅で平和であってほしいと、そういうことだけを祈願にしております。貝川さん、原爆でですね、はい、ご自分の人生は変わりました？変わったと思いますね。でもやっぱり人間言って苦労がなかったり、あんまり恵まれすぎてるとありがたみは分かりませんから、悲しいことですが多くの犠牲を強いられましたけども、まあ生きてるんですから、それは感謝しております。はい。だけど今もう少し20歳ぐらいに戻れたらいろいろ変わったこともできたかなと思いますが、まあそれはそれですけど、はい。今の若い方もしっかり、だから自分たちだけでね、幸せ言っても多くの犠牲がそれはいろいろありますからね、本当にいい賢い人生を送ってほしいと思いますね。はい。